皆さんこんにちは、加藤です。今回は EXILE の登坂宏臣さんが新曲 One Way Love の PV の中でピアノの上に乗って歌を歌っている件についてお話ししたいなと思います。これはね、荒れそうというか炎上するかもしれません。まずですね、ピアノの上に乗ってはいけないというのはですね、常識なんですね。もう誰でもわかる常識なんですね。もう人間として最低の常識と言ってもいいぐらい、やってはいけないことなんですね。ピアノの上に乗ってはいけません。なんですけれども、これまで、他のアーティストもですね、このようなピアノの上に乗るという演出をですね、使うことがありました。例えば、浜崎あゆみさんとかですね、XJAPAN の、YOSHIKI さんなんかも、ピアノの上に乗るという演出を取り入れています。でね、まあ賛成反対結構分かれるんですけども、個人的にはね、絶対やめといた方がいいと思うんですよ。で、なぜかっていうと、単純にダサい。めちゃめちゃダサいですよ。ね。で、このね、One Way Love っていう曲はですね、めちゃくちゃいいと思ったんですよ。曲はね、かっこいいし、登坂さんもですね、僕はかっこいい人だと思うんですけれども、ピアノの上に乗って歌ってかっこいいですかって話なんですよね。言ってしまえば、乗っちゃいけないものの上に乗って歌を歌うわけですから、なんだろう。セクハラをしながら歌うとか、ね、人を殴りながら歌うみたいなようなもんですよ。言ってしまえば。これも極端な例ですけど、やってはいけないことをしながら歌を歌うってかっこいいですか？ね、演出だからとか、まあ、ピアノは演出用だからとかでね、用語の仕様はあるんですけれども、賛成する人も全然いてもいいと思うんですけども、個人的にはね、全然かっこよくないんで、普通にピアノの椅子に座って歌うとか、した方が良かったんじゃないかなと、僕は思いました。皆さんはどう思いますか？はい、今回は以上です。最後まで聞いていただいてありがとうございました。